中に入ったらきっとまた隊長さんと戦うんだよね。今度こそきっちり蹴りをつけてやる。我が宝、探し求めて地を家地を虚しく一人漂いし日々。お前ら来ないでください。隊長は俺たちが守る。来るなら容赦はしない。蹴りをつけに来たんだ。望むところだ。こいつは返してもらうぜ。ゴホゴホゴホ。
俺たちの世界もこれで終わりか。でも久しぶりに思い切り戦えて楽しかったな。そうだな、うん、楽しかった。遊んでくれてありがとう。またいつか一緒に。ああ、覚えておく。エンシェントマターの回収お疲れ様でした。おう。コンドルフォートの世界は隊長さんのデータとともに消失。残念ながら隊長さんの正体は最後までつかめませんでした。そうか。もうみんなとは会えないのかな。その件に関しては僕なりに手を尽くしてみました。彼らにとって隊長さんの代わりになるかどうか分かりませんが、名付けてコンドルフォートバージョン CH2。 バトルシミュレーターのシステムを応用し、内部の演算機能を利用することでユニットたちが自由に行動、思考を広げていけるよう設計しています。彼らにその意思さえあればですが。次に会うときは敵かな、味方かな。こいつはお前がしっかり持って誰にも取られんじゃねえぞ。嫌だね。ふん。ならば力づくで奪うまでよ。とふん。お主相当の使い手と見た。やはり我の見立ては正しかったようだな。今のは一瞬ではありますが、位置情報が完全にロストして、クラウドさんに何かあったのではと。僕大丈夫だ、問題はない。すみません、取り乱してしまって。なんだ、案外可愛らしいとこもあんじゃねえか。バレットさんの体
いに僕自身の苛立ちを検知。何かあっても自力で対処する。俺の心配はいらない。はい、今後は改めてセキュリティを強化しつつ探索に臨みましょう。クラウドさん、潮風を浴びつつ世界を貴重なデータの提供ありがとうございました。
やってやる。くれろぜ。おっしゃ、貫く。えっ、出らっ。えっ、攻めるぞ。まだまだ。当たれ。合わせる。じゃあ、素晴らしいデータが取れました。ありがとう。ではThank you.
続き調査報告はこまめにお願いしますね。クラウドさんのおかげで。しかし他のエリアのレポートもよろしくお願いしますね。行くよ。
無茶はするな。引き受けます。集中していく。何？突き崩す。見せろ。閉じまった。合わせろ。よし。倒れかねえば。しまった。私が頑張るから。修行が足りない。ケジラ当てる。この頭だ。砕け散ってチャンスだよ。頼るね。力を貸そう。今攻めてもあと待ちきる。攻めようだ。それやこんなところかな。シミュレーターでは物足りないですか？次はどこでクラウドさんとお会いできるのか、今からワクワクしています。ピアノ普及の道、引き続き。ちょっと、小肌だけ先に返すなんてどういうつもりだい。ワンコに聞けよ。そいつはスタンプ以上だぜ。それで、あの子は元気にしてたのかい？ああ。腹ん中のガキもな。知ってたんだろ？たく、何が手切れ金だ。意地張りやがってよ。何のことだか。じゃあ話は終わりだ。世話になったね。お使い偉かったね。男の子かね、女の子かね、こんな楽しみなことってあるんだね。よしよしよし、お使い偉かったね。撮影スポットを見つけてくれたんですね。ありがとうございます。おめでとうございます。
ピンボケカメラマンに認定されましたよ。まだまだ荒削りではありますが、あなたにはキラリと光るものを感じます。そのセンスをさらに磨き、ぜひ世界に発信していってください。潮風を浴びた古い家屋たち、まるで町全体が熟成されているようだ。要塞都市ジュノンがかぶさっているからか、光の差し込み方が絶妙だな。巨大な柱、プリスラは可愛いだろ。私の若い、いらっしゃい。強くなってくれ。なんか買ってけよ。いつでも歓迎だ。クロマントの奴らどこに行ったんだ。上へ行きたい。お前を頼れとユフィから聞いてきた。嬉しい、任せて。あのね、ユフィが調べたらジュノンに行くにはあの船を使うのが一番楽ちんなんだって。ほら、あそこで船を操作できるの。誰かが操作室に行き船を降ろす、残りのメンバーが船に乗り引き上げるというわけか。問題はどうやって操作室まで行くかだな。電流注意。うん、侵入者が登れないように電気が流れてるの。無理じゃねえか。そこでイルカさんの出番。イルカさんすごいんだよ。あ、そうだ、私とイルカさんが出会った時の話聞く？あのね、海を泳いでたらキュイキュイって声が聞こえて。あ、悪いな、急ぐんだ。ブー。ごめんね、プリシラ。用事済んだらまた来るから、イルカさんとのことその時聞かせて。じゃあ約束。はい。ん？知らないの？こう
うだよ。ああ、わかった。オッケー。それで、どうすればいい？フィルカさんの力を借りてジャンプするの。そしたら、きっと届くよ。で、誰がイルカさんに飛ばされる？頼んだぜ、何でもや。俺が行こう。それじゃあ、準備ができたら声かけてね。
これに乗って。船までイルカさんが引っ張ってってくれるから。沈まねえだろうな。生で見たな。警備はそれほど厳しくないな。パレードの準備中かな。俺たちに構ってる暇はねえってか。私たちにとっては好都合だね。しかし広いな。
黒マントを探すのも一苦労だ。ここにはいないようだ。町へ行ってみよう。ジュノンの名にかけて式典は必ず成功させる。ねえクラウド、あれは？ハイウィンド。シンラが威信をかけて完成させた最新鋭の高速飛空艇だ。船やめてあれをいただく。
飛空艇を操縦できるのは限られたパイロットだけだ。乗組員も必要になる。そっか、ちょっと残念。町に出て船を探そう。ハイウィンドのエンジンを見たかい？あの勇気の航空機を空冷星型エンジン、しびれるよね。あの巨体を優雅に上昇させるにはそれほどのパワーが必要なんだ。リハーサルまであと少しか。よし、いいぞ。昨日よりも揃っているな。ん？どうされました？町なら下ですよ。ハイウィンドはいつに緊張してるよ。ん？町なら下です。総括がいると思うと意外だよ。A 区画、B 区画ともに問題ありませんでした。よし、投稿者の審査状況は。 ID チェックと持ち物検査を実施した結果、不審な人物は発見できませんでした。よし、いいか、本日は新学とって記念すべき。いや、そのままでいい。泳がせておけ。入れ。ウータイのスフール総督の使者を名乗る者が面会を求めています。ほう。グレン・ロズブローク大佐とのことです。どうせ。生きていたのか。もちろん死んでるさ。早速だが、ルーファウス社長、うちの総督とプレジデントが描いていた絵はあんたが引き継ぐと考えていいのか。そのつもりだ。次の時代のテーマはヒュージマテリアをめぐる争い。シンラとウータイが各地で衝突を繰り返すことで緊張関係を維持する。しばらくはそれでいい。
だがプレジデントは死に、状況は変わった。新しい絵が必要だ。相変わらずお絵描きが好きだな、坊ちゃんは。約束の地なんて絵空事をまだ信じているのか。神羅の親子は魔法を組み上げることしか考えない。たまには返さないと星が滅んじまうぞ。戦争がもたらす怒り、悲しみ、憎悪はこの上ない連帯、高揚をもたらし、世界を奮い立たせ、その精神が星を潤す。星の未来のためだ。破局の一歩手前まで行ってみようが。しかし、始めたのはそっちだろう。もうガキじゃないんだ。好き勝手にやめてもらっちゃ困る。一緒に正義を果たそうぜ。ああ、忘れるところだった。スフール総督からの伝言だ。社長就任、おめでとうございます。ますますのご発展。しっかりタグを。どうしました？町なら下ですよ。リフトをお使いください。こちらはアンダージュノン経由、海底魔航路行きのエレベーターです。許可証がない。ご利用になれません。下へ行くには許可証が必要です。海には都市全体が要塞となり、海からの敵を迎え撃つ役割を担っている。空路と航路の拠点でもあり、シンラにとってはミッドガルに次ぐ重要な町だ。へえ、美味しい食べ物とか観光スポットとかは？それは知らない。そっか、クラウドらしい。
しいね。エアリス、観光しようなんて企んじゃいねえ。まさか。あ、見て、あそこ。いいか、社長賞は我々ミッドガル第7歩兵連隊がいただく。ミッドガル流の洗練されたフォーメーションをジュノン勢に見せつけてやれ。イエス。それではパレード開催まで休息とする。各自フォーメーションを再確認しておくように。はっ。パレードに出るのかな。新社長にいいところを見せたいってか。大事になりそうで黙っていた。やっぱり無理だ。なんだ。ルーハウスが近くにいるってのに素通りなんて面白くねえと思わねえか。ああ、暗殺とは言わねえが、一言二言言ってやって、ついでにぶん殴るぐらいしてやりて。あ、一部賛成。タークスは私たちもう追わないって言ったのに、バイクの人は保護するとかなんとか、はっきりしてほしいな。そうだよね。でも社長に会うなんてできるかな。策はある。え、パレードに乱入すんだろ。いや、参加者はほとんどが兵士だからな。敵に回すには数が多すぎる。パレードの一員としてルーファウスに近づくんだ。それならギリギリまで騒動にはならない。本気？もちろん。クラウド、明暗悪かねえ。バレットとレッドは港までの経路と警備状況を確認してくれ。そしてもちろんクロマントの捜索。おいおい、シンラの制服を着ることになる。妥当な提案だ。うるせえ。じゃあ行ってくる。まずは制服の調達だ。興味、心身、やる気、まんまん。あっちかな。うん。制服に着替えてない方、この部屋にプレスした予備があります。急いで着替えてください。まだ着替えてない方はいませんか。あったあった。じゃあ着替えちゃおう。うん、はーい。お、3歩下がってください。クラウドさん、何する気ですか。クラウド、見張っててね。クラウドさん、クラウド、少し近いかも。もうしつこい。使用中です。クラウドさん、何する気ですか。懐かしいな。
上出来だ。これでバッチリだね。いや、仕草や言葉遣いも重要だ。ここからは俺に合わせてくれ。パレード会場はエルジュノンです。開始時間に遅れないよう早めに会場へ向かってくださいね。パレード会場は開始時間に遅れないよう早めに会場へ向かって。待て。なかったな。まさかとは思うが、遅刻か。申し訳ありません。申し訳ありません。バカ者、今回のパレードがどれほど重要か分かっとらんのか。今すぐ中に入れ。指揮官に動きを確認してもらう。少しでも失敗してみろ、ベヒーモスの餌にしてやる。どうしよう。規定演武は頭に入っている。俺の真似をしてくれ。できるかな。何をぶつくさ言っとる。さっさと入らんか。はっ。セレーツ、総演習に遅刻するとはいい度胸だ。貴様らよほど自信があるようだな。まあいい、じっくりと確認させてもらおう。少しでもミスをしたらモルボルの口に放り込むからな。いいな。
その性格でキレのある動き、ブレない体感。貴様、どこに隠れていたんだ。パレードで先導役を任せてみてはいかがでしょう。たった今より貴様を我がミッドガル第七歩兵連隊の隊長に任命する。パレードの先頭に立ち、皆の手本となる重要な役目だ。我が隊が社長賞を獲得できるか否かは全て貴様にかかっていると思え。はっ。よし、ではまずお前たちにはアルジュノンにいる我が隊の兵を集めてもらう。兵は町に部隊を組んで散らばっている。そのうち最低限5部隊を集めてみろ。みな、ミッドガル第七歩兵連隊の腕章をつけている。兵が揃ったらパレード会場のエルジュノンまで連れてこい。遅刻は絶対に許されんからな。心して任務に当たれ。はっ。なんだ、兵士が見つからないのか。ケーキ漬けに飲んでいる奴らもいるかもしれん。酒場やバーを探してみろ。しっかり兵を集めてこい。隊長の責務を全うしろ。